迎えてよ。注目の一番人気3番いくぞ。美しいスタート。残り 1000m 少し離れて15番最後方ポツンと1人16番意気揚々と先頭を行きます。東海帝王どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がここから先頭を捉えるとは出てくるのか。東海帝王花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。残り4人最後のコーナー先陣を切ったのは東海帝王。余裕の走りだ。後ろをぐんぐん突き放してこれはセーフティーリーダー東海帝王。これは強い余力を残したまま200を通過。待ちかねてきたら食い下がる。これは強い東海帝王足を衰える東海帝王。チームとしか言えない走り。次のレースが今から一変。見たかこれが帝王様の実力だ。まだまだ次こそ水晶玉のサビにして差し上げます。